多分記憶として2歳か3歳ぐらいなんですけど、こう天井のこう木目っていうか木の木目、例えばこういう木目あるんですけど、それをずっと眺めた時になんか動いてた記憶があるんですよね。動いてた木目がね、木目が動いてて、それを例えば母親だとか、兄貴だとか、あのそんな止まってるよっていう、ことを言われた段階から、あれ、森本監督はですね、今回の監督なので私は最も長く仕事をしている監督ですが、プライベートは非常にユニークで面白い方ですね。特にもうお酒は死ぬほど好きで、1年に1回私の家に来てですね、私が、こっそり貯めている高級なワインも家中にあるお酒を全部飲んでですね、森本さんはただそのお酒を飲んでいても食事をしていても音楽を聴いていても常に彼の中に見える世界というのは彼の作品の中のイマジネーションを呼び起こすエッセンス、その種であり、彼は非常にその日常的な世界を描くのが得意な監督なんですが、ただ私たちが見ている世界とは違うもの、違うところを常に見ていると。Morimoto is the first director that we started with, just because he's a good friend of mine and Takeuchi's and Tanaka's. But at the same time, he's also the director who's taken longest to make his film. I've been working on Beyond for over 2 years.And talking to him about Animatrix for I think close to 3 actually. 今回森本監督にこのアニマトリックスのお願いをした時に、もうやるんであればオリジナルでやりたいと、シナリオコンテ開発に時間がかかりました。森本さんはいつもそのコンテを書くのが遅い監督さんで、日本でも有名なんですけれども、 He's had multiple stories rejected. He'sEvery time, even a small detail has been looked askance at, he's gone back to square one and just started from scratch. And that's kind of his nature, actually. He's not really, I don't think his style lends itself to successive approximation and small increments. Yeah, he's kind of a producer's nightmare in a way. Ready!実はだからその前に言ったようにこれがこう動いてるとか、そういうことを楽しめる、例えば子供、それを例えば知ったからといって、じゃあこの世界は何なんだってこう追求しないじゃないですか、どっちかしなくてそのまま受け入れて遊んでるということで、だったらそれだったらいいっていうか、まあ向こうにそっちのアイデアだったらっていうか、まあ、そっち方向だったら気づかないでこっちにそこから出ようとかきっと思わないだろう。Which brings in this whole subtext that Larry and Andy are kind of fond of putting forth, which is, you know, things that happen in the real world that aren't supposed to happen, you know, psychic phenomena or, you know, deja vu. Deja vu. Or ghosts. All of this is a result of problems in programming the Matrix. So Beyond explores just that.Aspect of the story of the Matrix, which is the rules that humans live by every day of our lives, and yet they're being broken here in the same way that a movie can break rules. But this is in, you know, the real world that these kids live in. One of his characteristics is that he's got such a unique and slightly skewed vision of the world that he's kind of not really seeing things the same way that the rest of us are.今回の「ビヨンド」の作品の中でも、普通の人たちが日常では見過ごしてしまうような不思議な、例えば路地の向こう側には何があるのか、この壁の向こうには何があるのか、この電柱は、夜になるとどうなるのか、そういうさまざまなディテール、そういったものが彼のイマジネーションの中で融合して、この作品の中で、非常に独特な世界を培えるものとなっていると思います。森本監督はビヨンドを撮るときにですね、彼のスタジオがある町、吉祥寺であるとか、ユキ、マーク・ラリー、who is the key sound designer on Beyond, is in Japan now, not only spotting with the director, but he brought a recording rig and he's been recording
tons and tons, hours of material in that specific neighborhood and all the outlying areas to really get the feel of the real place. 今回作品の一番最初に横断歩道の音っていうか、それはトーリアンセっていう曲なんですけど。A lot of people don't get stuff, some of the stuff I think which is very local, like the street sign that's playing that song, Torianse, which is a very local kind of Japanese thing. This is to help sight impaired people cross the street. それはまあ、だから日本の昔の曲っていうか、最近まあ、こう近くで探そうとしたら違う曲になってたりとかして、まあ、ちょっと遠くの方まで行ったんですけど。Mark had to go to that intersection that had those traffic signals, but in a fairly quiet place. And they went there like 3 in the morning before the traffic started, so they could get a clean recording of this signal. どうしてもその曲じゃないと、まあ、自分はいけないと思ってて、なんでその曲かっていうと、まあ、その曲に込められた意味があって、そこを通れる人っていうか、すごいちょっと特殊な人っていうか、選ばれし者。What we're going to try to do sound effects wise is break the rules in different ways and in contrapuntal ways rather than just parallel ways to the way that the images are breaking the rules. The same errors that you see visually we're going to suggest, but not necessarily at the same time in the same way. I think it's going to be a gas. Hello? Where is everyone? 今でアニメーションで描こうとした想像で、もちろん今で見てきたものとかっていうのを頭の中でこう組み上げて書くんですけども、もしかしたらそうじゃなくて、実際にその、女の子がこの時に、どういうリアクションをするんだろうっていうのを実際に撮ったら、今回芸に撮って、あ、こういうことするんだとかっていうことも、また新しいその発見だったりとか、実際にこう外に行って いろんなその、まあ、人間観察っていうか人を見てると、みんなリアクションが違う、もちろん違いますよね。その中の歴史だったりとか、性格だったりとかするんで。I've been working on Beyond for a couple of years now, and it's just in mixing it over the last couple of days that I finally really feel like I've gotten it, like I'm really seeing all the stuff that's hidden in there. There were a couple shots where there's all this stuff happening in the background that I never even noticed, and it's not because I haven't been paying attention. I've been totally immersed in this project for longer than I care to remember. I figured this out yesterday. But there's these things in there that are very important to him, but somehow they're hidden. There's a lot of ambiguity built into it. 普通では見過ごしてしまうようなシーンとか世界の中で、ちょっと何かが違う、ちょっと何かが起こっている。見てる人たちは何回も繰り返して見ることによって、この作品の世界の独特な雰囲気の中に引き込まれていくと思います。Some people see it and basically see something which is very literal and try and make sense of it. In reality, I think it's best viewed without expectations that it's going to really make sense. It's a very challenging movie. Some people hate it. They're not able to really free their mind.何本かのビデオを作るっていうその僕の SF の短編集から、3本ぐらい作ろうかなっていう話がありまして、3本それぞれの演出が立ちましたんでね、アキラの時ほどはその何ていうかな、大変じゃなかったというか、もう少しその引いてみれたっていうか、作品を、そうですね、オムニバスですからね、いろんな作品をなるべくこうバラエティに富んだっていうか、カラフルな感じにしたかったっていうんで、いろんな演出家を立てましたんで、それもやっぱりちょうど何て言いますかね、みんなその岡村君にしても森本君にしても原画の人間なんですよね。演出の人間が本当はやらなくちゃいけないんでしょうけれども、あんまりその演出の人間っていうよりは、その日本のアニメーションっていうのはその作家をやってる人間が演出に行っちゃうっていうか、
そういう意味で言うと、岡村君だったり森本君だったりするのも、そろそろそういうその演出へ行こうというふうな、そういう時期の人たちですからね、ちょうどなんていうか、頑張ってやってくれるんじゃないかなという。まあ、アキラが終わって、で次、まあ、確かに老人デッドが終わったあたりかな、多分お父さんの方から、なんかこう簡単なビデオでもやろうかっていう話があって、でそれで、まあ、あの僕の方もその彼女の思い出っていう、あの作品の中 にある、最初はだからなんか武器をさらばとかっていうのを候補に出してて、あのこれをやりたいんだっていう話をしてたんだけど、まあ、その最終的にはそのトータルバランスということで、あの、まあ、彼女の思い出っていうことをやることになったっていう感じですかね。まあ、なんか飲み屋かなんかで、こう気楽に やりましょうっていうのがあったんですけどね、いつの間にか蓋を開けるとこれどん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 大変なことになってしまっていて彼女の思い出はね、どうでしょうね。結構これが一番ヘビーかなという、ヘビーなんですけど、一番頭に持ってきましたけどね。でもまあ楽しめるんじゃないかなという、やっぱりエンターテインメントっていうかね、楽しめるっていうか、そういうことが要素ですから、そういう意味で言えばね、ちょっとホラーっぽいかなという気もしないでもないですけどね、あの導入部っていうかね、なんかお化け話っぽいなっていうか、それはそれでいいかなっていう何を言ったらいいんだろう見どころですか、見どころ、そうですね、音楽非常にその緻密に、あの作品もやってますしね、音楽なんかと そのマッチングも非常によくできてるし、なかなか、出来上がりのいい作品なんじゃないですかね。最初の進行状況だと、あのまだそのあのなんか足らないなっていうこう思ってて、でそれはまあそのあの脚本やってもらったコンさんとも話しながら、なんか違うよねって言いながら、ただ4区あたりで大きく変わったんですよね、ガラッと。だそれまではそのハインツっていう方向に、ストーリーがなかったんですよ。入っていく方っていうのはあくまでも傍観者っていうか、その場の中に入っていって、いかにその変な建物だったりとか、で誰が作ってんだっていうところにそのメインがあったんですけども、いやそれだけじゃちょっと40何分は耐えられないっていうか、持たないっていうことで、じゃあその入っていく側にもそういうストーリーをつけて、でなおかつそのストーリーっていうのがその今回 その彼女の思い出っていうか、その思い出にしがみついてる、人のそういうあの比較としてね、あの提示できればいいかなっていうことでストーリーを作っていったっていうか、ね、もうコンピューターってそのあくまでもその作品の中のね、作品の中で使うっていう時に考えると、あのそのカットが浮いちゃいけないっていうのは基本的にあるんですよね。で浮いてしまうっていうか、あコンピューターだって分かってしまうと、明らかにその先の 2,3 カットはやっぱりこう流れてしまっちゃってるんで、なるべくそれはしたくないっていうのが、まあ、基本的にあって、いかにそのコンピューターを使ってないっていう風に見せるかっていうことに全神経を注いでるっていう、地方向ですよね、使い方としては。音楽に関してはもう今回もすごいすっかり気に入ってまして、まあそれはあのその前に一回あのマクロスプラスっていう作品で、一応その菅野さんっていう、人がやってて、でその人のまあ音楽シーンがあって、じゃあそこをまあちょっと担当することになって、あの担当してまして、でその時に初めて菅野さんの音楽っていうことに出会って、でその時にあの
最初なんかまあ、この作品ってそんなに好きじゃなかったんですけど、その音楽を聴いて、あ、これだったらできるっていうか、あ、この音楽はめちゃくちゃいいんで、うん、じゃあ何でもやりますみたいな形で、うん、入って、でもしこう自分でやるときはこうぜひ使いたいなっていうのはその頃から思ってて、だからちょうどそのもう菅野さんのその感性っていうか、もうなんか抜きに出てたんで、どっちかというとこっちからその細かい注文というよりはほとんどお任せ状態なんですけど、なんかちょっと今回はそのあのどうしてもそのオペラっていうものが外せないこうアイテムとしてあったんで、そこでまあオペラは使わないといけないっていうことも多分あったから、ちょっと菅野さんとしても好き勝手やれたわけじゃないかもしれないですけども、それでもやっぱり俺はの中で菅野さんがやってくれた仕事っていうのはすごい素晴らしいなと思ってますけどね。そうね、だからスタッフもこうみんな大変だって言ってたんで、あの彼女は思い出っていう話をしてましたけど、あのエヴァにしてもハインチにしても、ここはある磁場からのこう脱出だっていう話なんで、それはあのその脚本家のポンさんとも言ってたんだけど、実は俺たちっていうか、だからあの2人とももうお父さんとずっとこう一緒に仕事をさせてもらってて、いかにその大友克洋という磁場から脱出するかっていうような話だなっていうのをよく2人で話してて、それができないとこれは成功じゃないないよねっていうのをよく言ってますよね。だからそういう意味で一番これがもしかしたら大友克洋らしくない作品なのかもしれないなっていうのはちょっと思ってますけど、まあ多分は明らか視点で書いてますし、だから多分もうその見に来る人はもしかしたらその明らかの延長上みたいな形で期待 してくるかもしれないですけども、これはこれでその自分たちが今面白いと思っていることなんで、それは多分見てもらえれば、面白がってくれるんじゃないかなと、思ってますんで、ぜひちょっと見てほしいなとか、そういうところを、あ、こういうことをこの人たちは面白がってんだっていうところを見てほしいなと思ってます。はじめまして、日本で、今アニメーションディレクターというか、監督をやってます森本です。今回持ってきた、まあ、ショートフィルムの中に、ハッスルときたまくんという、まあ、一番最近の作品なんですけども、今回、このフェスティバルで、マグネティックローズ、メモリーズを、上映するということなんで、原作はアキラで、多分、知られてると思うんですけども、大友克洋っていう人の原作で、一本の長い、それは短編だろうが、ロングの作品だろうが、自分の中に一つ音楽というかそのミュージックが流れないと作れないんですね。だからロックとかっていうと歌が入ってますよね、うんうん、テクノ、うん、でメロディーを取ったらノイズ、うんうん、だから例えばだからノイズっていう音楽があるように、そういう映画があってもいいんじゃないか。映画っていうのは、うん、落ちる。やつらだ。ピーポー。オラオラ。で、その力を活かせるので。そういう意味ではすごくコンピューターっていうのはいいかなと思ってる。でもだからといって、昔のアニメーションがダメだっていうわけじゃないんですよ。それはすごく良くて、でそのテクニックをそのままコンピューターに持っていこうよと思ってる。だからコンピューターで全く新しいことはしようと思ってるはいない。
まあ、次、今考えている作品は、まあ、これから2年後、多分2年後に、上映できると思うんですけども、日本の漫画家で、松本太陽っていう、ね、漫画家がいて、彼のその鉄痕キンクリガイの作品を今着手しています。やつら飛ぶのさ。外の常識は通用せぬのじゃ。ねえ、クロ、今の色が黒くなると悲しい気持ちになるのよ。どうして？心配すんな。俺たちは誰にも壊されねえよ。みんなポンコツばっかりさ。場所にさ。